それに大川は僕の話を子供のザレ事として切り捨てずに真面目に聞いてくれるでしょ。他の家族、両親などではこうはいきません。そうやね、真っ当なご両親なら庭で怪しい遊びをしとる息子なんぞ叱るだけやろな。ええ、ですからこの遊びではなくて崇高な実験について話したのはあなたが初めてなのですよ、大川。内緒にしていたことを告白するのはちょっとドキドキしますね。うん、主犯はわしらと違うて偉いんやから好き放題に言いたいことを言える立場やと思うんやけど僕はまだ何の実験もない子供です。害を通すためには何もかもが足りませんけれど、この庭で繰り広げている実験によって僕は世界の真理を知りました。成功し繁栄するためには大いなる存在の加護が必要である、と。サクラアリにとっての僕のような強大な後ろ盾が必要なのです。なんや、坊さんになって御仏の加護にでもすがろうってか。出家をする気はありません。僕は俗世に身を置いたまま世界を制する力を得たいのです。誰にも見てもらえず話も聞いてもらえない今のような立場はもうごめんですから。話を桜ありに戻しましょう。彼らはなぜ僕という強大な庇護者を得られたのでしょうか。それは彼らが僕の大事なお菓子に口をつけるという特別な振る舞いをしたからです。それによって僕の目に留まり特別な加護を与えられたのです。僕も同じことをしようと思います。強大な力を持つ者に認識され寵愛を受けることで力を得る。両親や天璋院のお兄様、その他のこの社会に影響力を持つ方々に見出され愛される。そのためには僕は優秀ないい子でいなくてはなりません。彼らにとって便利な都合の良い存在でなくてはなりません。方向によってご恩を賜る強大な存在に選ばれることで僕はこの世界を制するほどの力を得る。ま、理屈はわかるけどな。長いもんにはまかれろっちことやね。そりゃ確かに世界の真理やわ。そう言われると身も蓋もないのですが。けどほんならわしとの付き合いは避けた方がいいかもしらんで、ボン。わしらは忌避されるべき憎まれ役や。わしを近くにはべらせてたら主犯の価値まで下がる。主犯たち数王にとってわしら大川は汚点になる。強大な存在に選ばれたい愛されたいっち思うならわしらみたいな汚れは取り除いとかんと。なんやねん。そんな悲しいことを言わないでください、大川。あなたは僕にとって初めての友達で理解者です。僕が胸の内をさらけ出せるのはあなただけなのですよ。なんでそんなに懐かれとんねん、わし。まだ出会ってから日も浅いやろうに。日数など関係ありません。僕の魂がそう感じているのです。わかりますね、大川。わからんてなんやねん。もう大人みたいに喋るくせに子供みたいに泣き出して、ほんまに変な人やわ。変ではありません。侮辱しないでください。僕は優秀で真っ当ないい子です。そうあろうと決めたのです。ああもう会話が噛み合わん。お？どうしました、大川。ちょっとミーボン、
ボンのお気に入りの桜アリの様子が変やで。え？なんや、動きが鈍いと思ってたけど、ついにピクピク痙攣して動かんようになってもた。あれ？なぜでしょう？しっかりしなさい、桜アリ。あなたたちはこの庭の覇者となるべき生き物なのですよ。あれやな、こりゃ絵の具のせいやな。絵の具の原料には生物に有害なものもあるし、絵の具が固まったら関節や気道が塞がれて生きていかれへん。僕のせいですか？僕が桜アリの見分けをつけやすくするために絵の具を塗りたくったから。どうしましょう。まあええやん、所詮は虫けらやし。主犯が潰して殺してきたこの庭の他の生き物たちと変わりはあらへん。桜アリに対してだけギャーギャー騒ぐのは不公平っちもんや。何を言っているのか分かりません。僕の桜アリが。いい教訓を得たやん、ボン。守ってやるつもりで殺してまうこともある。強大な力と関わるっちことはそういうこっちゃ。ブツブツ言ってないで水を、絵の具を洗い落とすための水を取ってこないと。大川も手伝ってください。まだ桜アリたちは生きています。手伝ってやりたいんも山々なんやけど、わしお屋敷の中には入れへんねん。水を汲んできたりするのは無理やで。本来はこうして庭に踏み込むのもご法度なんや。そんな意味不明な慣習は僕が変えますから。周王の直刀したる僕が許します。桜アリたちを助けるのを手伝いなさい、大川。知らんで、後でご両親とかに怒られても。ううん、真っ当で優秀に育った未来の主犯が後悔することになっても。